ですね。こことこっちに合わせて2つ2枚分がある隙間あるところで切る。切っ先から少し余裕を持たせて爪とかに印をつけます。であとここと折り曲げます。これでほとんど鞘の形ができますね。これでしっかり折り付けたら、こちら側に刃が来てしまうとテープを切って突き破ってしまうので、うちの段ボールが折れ曲がっている側に刃を入れます。